それじゃ今から電気を消すから合図をしたら食材を鍋に入れてね。じゃあ消すよ。まずは俺から鍋に食材を入れるよ。じゃあ次は僕。これとこれと。ねえ、手つなごう。大丈夫、暗くて見えないから今だけね。なんだかこういうのドキドキするね。鍋楽しかった。そろそろ寝る時間だな。じゃあ君が今日泊まる部屋も決めないとね。ダメダメ、ここベッドもないし結構冷えるよ。誰かの部屋の方がいいよ。じゃあくじ引きで決めようよ。それがいいかもな。ああ、外れだった。俺もだ。当たりは俺みたいだね。それじゃあ案内するよ。おやすみ。ゆっくり休めよ。実は君に謝らなきゃいけないことがある。ちょっとずるしちゃった。実はさっきのくじ全部外れになってたんだ。二人がどれを選んでも俺が当たったふりをしようかなって。どうしても君と他の誰かに一夜を過ごしてほしくなかったんだ。ズルをしても悪いことをしてでも君と二人で過ごしたかった。こんなズルい俺でも君は受け入れてくれる？ね、今日はもちろん俺と同じベッドで寝てくれるよね。ほら、隣においでよ。いらっしゃい。でも、隣に来たからにはもう話さないよ。今日はもう朝までこうして君とくっついてるから。嫌だって言うなら今のうちだよ。ダメじゃない。そんなことされたら俺だって黙ってられないよ。それに先にキスするなんてずるいな。俺からしたかったのに。これでおあいこだね。好きだよ。ずっとこうして君と一緒に過ごしたいと思ってた。君がメゾン煉獄に住んでたらよかったのにって何度も思ったんだよ。次はいつになるかわからないから君といられる時間を大事にしたいんだ。だから今日は寝かさないから。たまにはこんな俺もいいでしょ。君だけにしか見せない俺を見て。